こんにちは、コスプレイヤーの逆側だよ。今回は汎用のヤシャ姫に登場する永遠の刀菊十文字を作ってみました。前回はこの菊十文字の揚力を込めて刃を伸ばしている状態のを作りましたが、今回は通常時の刃が折れた状態のを作りました。前回のを見てない方はよろしければ合わせてご覧ください。それでは早速みんなで作りましょう。工作用紙から刃のパーツを切り出します。型紙を使ってその形に切り出していきます。工作用紙は工作用の硬い紙です。100均やホームセンターで買えます。COS ボードという材料から一通りのパーツを切り出します。COS ボードとはコスプレ造形向けのボード素材です。軽くて柔らかいですが、簡単には破れません。曲げても折れません。アニメショップ、東急ハンズ、大型手芸店、Amazon や楽天などで買えます。型紙を使って切り抜きます。動画の説明欄で型紙のリンクや COS ボードの販売店を詳しくまとめてます。一通り切り抜きが終わりました。COS ボードはダイソーの EVA スポンジシートなどで代用できます。まずは刃を組み立てます。工作用紙から切り出した刃の中心をなぞって折り目をつけて曲げます。細い園芸用の棒を芯として使います。畑などで使われている棒です。ホームセンターや100均で買えます。ノコギリで程よい長さに切ります。ちなみに中身はグラスファイバーという素材が入っていてとても丈夫です。切った棒を瞬間接着剤で刃に接着します。刃の端や峰をグルーガンで埋めてしまいます。グルーガンとは樹脂のスティックを熱で溶かして打ち出す道具です。ホームセンターや100均で売ってます。工作用紙を帯状に切ります。それを刃の峰に瞬間接着剤で貼り付けます。はみ出した部分はハサミを使って切り落としてしまいます。端に COS モードのパーツを1枚接着します。これで刃の組み立ては完了です。逆用が犬夜叉の鉄彩画の動画や揚力で伸ばしている方の永遠の刀もありますので、よろしければこの動画の後にでもご覧ください。つばを組み立てます。3枚あるパーツを瞬間接着剤で接着します。瞬間接着剤をよく使ってますが、すべて100均のもので OK だよ。刃の棒部分につばを通して瞬間接着剤で固定します。柄を組み立てます。3枚あるパーツをまずは瞬間接着剤で接着します。端が角張ってるとおかしいのでカッターで斜めに切り落としておきます。グルーガンを使って本体へと接着します。抜けてこないようにたっぷりグルーガンを盛り付けておきます。蓋をするような感じでパーツを1枚接着します。最後に柄の両端にパーツを1枚ずつ接着します。これで組み立て完了です。次は塗装に行っちゃうよ。造形ベースを塗ります。造形ベースとはコスプレ造形向けの塗装下地です。これを塗ると塗料ののりが非常に良くなります。COS ボードとセットでよく販売されております。ジェッソなどのアクリル絵の具の下地や水で少し薄めた木工用ボンドで代用することもできます。造形ベースが乾いたらラッカースプレーでベースカラーとして黒や灰色に塗ります。ラッカースプレーはホームセンターで買ってきました。つばと柄の両端を金色に塗ります。動画ではエアブラシを使ってますが、ラッカースプレーなどでも構いません。お好みの方法でどうぞ。塗料はプラモデル用塗料のミスターカラーを使ってます。ミスターカラーもエアブラシもおもちゃ屋さんの模型売り場で売ってます。刃を暗めの銀色へ塗ります。動画だとちょっと変化が分かりにくいかもしれないですね。刃の色を塗り分けるためにマスキングテープを貼り付けていきます。マスキングテープはおもちゃ屋さんの模型売り場やホームセンターで売ってます。刃を銀色に塗っていきます。これもラッカースプレーなどでも OK ですよ。マスキングテープを剥がします。綺麗に塗れてるかな？バッチリ！刃文を再現します。白をエアブラシでほんの少しずつ吹き付けていきます。これはラッカースプレーだと再現が厳しいので、筆などで対応すると良いかと思います。柄を塗るために再びマスキングを施します。そして柄を白く塗り上げていきます。これもラッカースプレーで OK です。そして剥がします。綺麗に塗れてました。
逆用が。動画の補足情報や型紙データ、作業時の注意点などをサイトでまとめてます。これから作る人は必ずサイトを見てくださいね。サイトのリンクは動画の説明欄にあるよ。柄に平たい紐を巻いていきます。手芸店で3メートル買いました。平たい紐なら何でも OK です。ずれてこないように巻きながら所々グルーガンで接着してます。詳しい巻き方は過去にアップした2本との動画を参考にしてください。説明欄にリンクを貼っておきます。というわけでこれにて刀の完成！全長は40センチ、重量は50グラムとなります。刃が折れてますので、このままで妖怪と戦うのはお勧めしません。揚力を込めてから戦いましょう。鞘を組み立てます。パーツを接着します。この接着は瞬間接着剤とアルテコスプレー、こちらは瞬間接着剤の硬化スプレーというものですね。それらを使って接着します。このスプレーを使うと接着が非常に早くなり、こういった接着しがたい箇所も楽に接着できます。ホームセンターの接着剤売り場にあります。なお、ボンド G17 でも楽に接着できます。お好みの方法で接着してみてください。引き続き端と端を接着します。ここもアルテコスプレーを使います。こういった箇所の接着が本当に楽になるので、ぜひ皆さんも一度試してみてください。最後に鞘の両端に細かなパーツを順次接着していきます。これにて鞘の組み立ては完了。次は塗装だよ。逆ヨガ。Twitter やサブチャンネルも見てね。刀と同じ手順で塗装します。造形ベースを塗ってラッカースプレーで真っ黒に塗って両端を金色に塗ります。手芸店で買ってきた紐を5本に切ります。それをグルーガンで接着していったら、これにて一通りの完成です。鞘の全長は80センチ、重量は70グラムとなります。すべて作るのにかかった制作時間は6時間。材料費は1500円となります。ご覧のように鞘に入れることもできます。質問があればコメントでお気軽に書いてくださいね。この菊十文字、物語の最後まで折れたままなのでしょうか。この先がとても気になりますね。続きが気になる。よろしければチャンネル登録お願いいたします。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。またねー。